ブラバダは GM が製造し、オールズモビルブランドで販売していた自動車である。オールズモビルブランドでは唯一の SUV となった。初代と二代目は GMT330 プラットフォーム、三代目は GMT360 プラットフォームベースである。初代と二代目はアメリカが収国専売であり、三代目のみがカナダでも販売された。しぼれおよび GMC の姉妹車に対して上級版に位置付けられた。1991年モデルイヤーから発売開始された。前年に出たばかりの4ドア版シボレー S-10, ブレーザー及び GMCS-15 ジミーの上級版に位置付けられた。トラックベースのオールズモビル車は1920年代以来となる。姉妹車とは異なり、レザーの装飾、電動装備、 ボディ同色バンパー及びエクステリアトリム、そしてスマートトラックオードシステムはブラバダにのみ装備されていた。このスマートトラックの心臓部はボルグワーラー4472トランスファーケースであり、通常はリア65%、フロント35%のトルク配分を行い、スリップ時に前輪のトルク配分を増やす。ABS とリモートキーレスエントリーも また標準装備された。4.3リットル V6 エンジンは 160HP を発揮し、燃費は、市街地17メートル PG、高速22メートル PG であった。1992年には、出力が 200HP に引き上げられ、燃費は、市街地16メートル PG、高速21メートル PG となった。1992年モデルでは、 インストゥルメンタルパネルが変更され、姉妹車との若干の差別化が図られた。1993年モデルでは、オーバーヘッドコンソールとコンパス、温度計、読書等が追加され、ゴールドのエクステリアバッジと、特別なゴールドのアルミホイールを備えたオプションの、ゴールドパッケージも93年に登場した。初代ブラバダは1994年まで製造された。 ブラバダの1995年モデルは製造されず、シボレエブレーザーや GMC ジミーより遅れて1996年モデルで新型に移行した。二代目は先代よりもやや丸みを帯びたエクステリアをまとい、それ以上にインテリアデザインは突起や角の少なさをアピールした。4.3リットル V6 エンジンは 190HP を発揮し、燃費は市街地16メートル PG。 高速21メートル PG であった。ブラバダのインテリアは、シボレーや GMC の姉妹車とは異なり、革張りシート、木目調パネル、専用のセンターコンソールと革巻シフトノブが標準装備された。昼間点灯ライトは、運転席、エアバッグと共に標準装備となった。1997年モデルでは4輪 ABS が標準装備となり、 リアスポイラーが落とされた。1998年モデルではフェイスリフトが行われた。新しいフロントフェイスにはオーロラで導入された新型状のオールズモビルエンブレムが付けられた。インテリアも一新されてデュアルウェアバッグとヒーター付きシートを備えた。電子制御の NP-136 トランスファーケースを備えたスマートトラックシステムは トラクションコントロールのように動作するようになった。通常は RWD として作動し、ホイールのスリップを検知した時のみ、スマートトラックによって、オードに切り替えられる。1999年モデルでは、坊主サウンドシステムが追加された。同年、自動車電話として登場した、オンスターシステムは、2001年には、ハンズフリー電話と音声案内を備え、 リアビューモニターと統合された。2000年モデルでは、プラチナムエディションと呼ばれる新しい2トーンのエクステリアが登場した。3代目ブラバダは2001年2月に発売開始された。GMT360 モデルでは最初に登場した車種であり、V8 の設定がない唯一の車種でもあった。直列6気筒エンジンを搭載した。 唯一のオールズモビルでもあり、そしてオールズモビル最後のニューモデルであった。また、FR 車も3代目で初めて用意されたが、オールズモビルの FR 車としては1992年のカスタムマスター以来となった。姉妹車のシボレートレールブレザーや GMC エンボイ同様、新開発の直列六気筒4.2リットルエンジンを搭載した。 出力は 270HP を発揮し、燃費は市街地15メートル PG、高速21メートル PG であった。2004年、オールズモビルブランドの終焉とともにブラバダの製造は終了した。最後の500台のブラバダはフィナール500スペシャルエディションとして製造された。刺繍を施されたカスタムシート、往年のオールズモビルのロゴを模倣したエクステリアのバッジ。 ダークチェリーメタリック塗装専用のクロームアロイホイールを装備し、そしてブラバダの個別の製造番号が刻まれたメダルが付けられた。最後の500番目のブラバダは2004年1月にラインオフした。ブラバダのボディシェルは後継車種のビュークレーニアとサーブ9から 7X に引き継がれ、後者は2008年12月まで製造が続けられた。ありがとうございます。